知られざる冷蔵庫掃除法。1つ目はカバーを外す。冷蔵庫の下のカバーを手前に引っ張ると簡単に外れます。この一手間で奥のホコリをしっかり密に発射できる。2つ目は吸気口の掃除。対面の吸気口に溜まったホコリを吸い取ることで冷蔵庫の効率が上がります。意外と見落としがちですよ。3つ目は冷蔵庫の上。冷蔵庫の上はホコリだけでなく油汚れもたまりやすい場所。しっかりと拭き掃除をして清潔を保ちましょう。